祝日って何回か知ってる？確かに365校だったかな。マジ？1日に4校ある日とかあんの？え？どういうこと？え？1年ってさ、365日でしょ？祝日が365校あるならさ、別に毎日祝日じゃないじゃん。なんで？え、だったら平日っていう概念なくない？平日があるから祝日があるでしょ？え、待って、あの別に寝起きドッキリとかじゃないよね今これ。ちょ待って、カメラあるっしょこれ。何ドッキリこれ？勝ちかけてる側じゃない、どっちかっていうと。クロノールが中やる。理想の休日を考えたい。イエーイ。いや、いよいよねワンマンライブも近づいてきましたが、もうすぐね、はい、本番というところですが、そうですね、まあ、頑張って大阪城ホールのライブを終えた後に、はい、もしも2人で休日を取れたら、はい、帰ります。そりゃそう。どんな休みにしたいか、理想の休日を考えていきたいと思います。帰ります。まあまあそう言わずに、まあでもせっかく来たんだったらね、大阪ね、うん、帰ります。それじゃあ早速帰ります。クロノワールがなんかやる。では早速休みの日の過ごし方を考えていきましょう。まず一つ目は、都内で一日お出かけするならと言いたいところなんですが、ここはあえてライブが大阪であるんで、はい、せっかくなら大阪で考えようよまずは。うん、ここに大阪の何これ、ルルブ、そうです、なんか情報、これは大阪のルールブックがあるので、これで集合から解散までのスケジュール決めていきましょう。はい、まあでも USJ は行きたない。まあでもさ、エセ関西弁言ったら怒られるかな。 USJ 行きたいけど、うん、まあ、今回の企画で考えると行ったら終わるね。なんで？全部 USJ だから。そっか、マジよくわからん。まあっていうか活動何時から始めるかだよね。4時起きてない、5時起きてない、6時起きてなくて7時あたりに起きてないよね。9時とかにせん？まあ9時あたりに起きてないよね。うん、いやでも大阪やったらライブ終わって疲れてるから意外と朝起きない？いつもさ、うん、なんだかんだ朝とかにさ、わかる、逆に起きるみたいな、うん、起きてるよね、うん、何時起きにする？普通に7時とか起きてそうね。で寝るよ俺はもう一回。うん、あでも大阪だとホテルか。そうね、なあちょっと遊びに行く気でいて、やめてその普段の生活スタイルを反映させんの。そうか、出かけるとしたらだよね。そうだよ、これもう、まあ、9時ぐらいとかでもいいけどね。8時集合の朝でしょ、うん、何がいいかね。おでんとかもあるんだ多分だけど、うん、本当にこの企画と相性悪いかもしれないけど、うん、僕らの場合、うん、歩いて見て入ること多い。そうなんだよね、美味しそうな店にふらって入ること多いよ、ね、うん、そう、 あそこでよくねみたいなね、うん、だから場所に、近場、場所にする？心斎橋行くとか。じゃあやっぱちょマストセブンから、せっかくならおすすめから選ぶか。まあ、道頓堀とか美味しいご飯いっぱいあるみたいな。道頓堀とか通天閣とか、うん、大阪城見る？でせっかくなら、まあ大阪城見て最後に見ん、大阪城、俺たちここでライブしたんだなって言って帰ろうよ。分かった、じゃあ最後に大阪城、うん、じゃあ8時6時ぐらいでしょうか最後ね。うん、帰る時間も考えたらね。確かに、でも粉もんはやっぱおすすめだよな。まあたこ焼き、お好み焼きってなると、もんじゃ、朝ごはん粉もんどう？まあありありか。さあ粉もんで言うと、まあお好み焼きとか、うわうまそう。うわうま、昼じゃねえもはや。確かにこれ3食食べないじゃん、朝昼。俺ら多分朝起きるの遅い、うん、そうね、朝起きたけど10時らへんだよ、うん、なんだかんだチェックアウトギリまでいます。うん、じゃ昼から食おう。うん、まあたこ焼きかお好み、お好み焼きかな。でもどっちかっていうと、これ本当に写真写りいいね。めっちゃあるじゃんお好み焼き、めっちゃいいやんお前も。いろんなお好み焼きあるけど、さあたこ焼きもうまそうだ。どっちがいいかな、店で食う、それともたこ焼き拾って歩くか。拾って歩きたいな。でもまあできればね、まあ本音を言うと俺は店で休みたい派だけど。じゃあ店で食おうよ。でもこの日はもうバイタリティがもう、もうすごい楽しみに来てる日だもんね。すごい、串カツとかもそうか。あ、食いだ俺のマティで
ですね。え、何アメリカ村って何？心斎橋にあるね。道頓堀心斎橋エリアって書いてある。出た。グイディオレ人形。グリコ。道頓堀行くんだったら。ラーメンもあるんだ。道頓堀のグルメもあるよ。ホルモンだとか。そうけど、でもやっぱお好み焼きかな、僕は。10円パン。ああ、漫才とかね。ああ、ナンバグランド花月。一回見てみたいよ、でも俺。いや、俺ちょっとね、行ってみたい、正直。ナンバ、じゃあ行こう、うん、昼。飯の前に。飯の後、まあ、飯の後か。公演プログラム的に12時半開演だから、うん、じゃあその前に、どうしよう。粉もん行っとく？たこ焼きにしとく？粉もん、お好み焼きがいいな。じゃあお好み焼きで食って、うん、でこれが公園で待って、これもさ15時に終わりだから、あと大阪城、まあでもほらまだ3時がもう1箇所ある。あー、もう1箇所いける。うわ、ご飯多いなマジで。逆にルルブの一番後ろ見てみるか。あー、美術館、水族館とか動物園とか。あ、美術館行ってもいいよ、なんか、うん、一回行ってみたけど、美術館ってさ、いろんなのあるからさ、あ、美術もね、なんか気になる時に行きたいね。はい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 。俺結構何でも見てみれば、うん、感じてみればね。いや、そう、おもろって思う可能性がある。あ、そうだ、万博。あ、そうか、太陽の塔とか。太陽の塔の美術すごいよな。ねえ。あ、でもあとはご飯系多いな、マジで。カレツの後にまた食う？それとも大阪城終わりに飯か？ここでたこ焼きなんかな、じゃあ。たこ焼きだとか。だとか。売店系の。まあ、美味しいものがやっぱ多いんだな。味よし受けよし外れなし。うん。土産とかね。まあでも、うん、もう先に大阪城かな、この感じだったら。あ、むしろ？うん。大阪城繰り上げ？やっぱさ。うん。結構メインというか気持ちのメインは大阪城だからさ、まあせっかくならね、その周りでなんかもろもろできるのとかをやって終わり、うん、僕らの場合なんか一つをちゃんと見るっていうのも、うん、チラーっと散歩しながらここでライブしたんだなって思いながら、うん、ね、でもさ、大阪城と大阪城ホールが違うぞ。まあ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 、大阪城ホールってどこだ。でも近いんじゃない、うちらデジタル人間からするとさ。いや確かに地図の見方よくわからんね。GPS あって迷うタイプだから。そうなんだよね。ここら辺にはないのか。あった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 。あー、え、近いじゃん。めっちゃ近いじゃん。大阪城ホール。いや、大阪城ですよ、大阪城公園。まあ天守閣見れたら満足かも。ゴム手裏剣欲しいんだけど。痛いよ。1個190円4種ある。全部買うでしょ。全部買うよな。そういうさ、忍者体験屋敷みたいになるのかな。他にはレジャーなのいいよな。あ、レジャー探す。なんかなんかある。いや、行かない。じゃあ帰るわ。帰ろう。グランド花月、たこ焼き、大阪城。やっぱさ、うん、この紙とかでさ見るよりも現地で見たいよ。いや、てかそう、よくないな。でも大阪観光おすすめとかしちゃうよね。なんかさ、うん、最適解しか引かないのってよくないよな。さ、歩くのもそうだけど、うん、自分らで発見するのいいよな。人力車。あ、出た。わし京都行っとってん。あ、どうした。わし京都行ってん。行ってん。去年末ぐらいか。行ってん、はい、12月ぐらいかな。おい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 、めっちゃ良かったで。ああ、え、え、喋り方すんだっけ。もう本当にえかってん。えかってん、えかってん。人力車は全部この乗せて連れてってくれる境に。ああ、境に知らなくてもおすすめのとこを教えてくれまんねん。そうでっか。じゃあ人力車おすすめでっか。せやね。だから僕割と行き当たりばったりだったんだけど、うん、人力車の人に聞いて、うん、ちゃんとその説明までしてくれたから。めちゃめちゃいいじゃん。そう、めっちゃ良かったし、人力車でご飯食べてたよ。ご飯とか飲み物飲んだりしてたから。ああ、たこ焼きとか食べながら多分乗れるぞ。いいじゃん。
それは一番いいわ。じゃあ人力車にしよう。あんのかな大阪にも。あるだろう。あるか、うん、東京もあるんだよだって。え、そうなの、うん、だからこのたこ焼きの子ビッビッてして、ここ人力車で大阪城付近まで連れてってもらおうよ。どんぐらいの距離までさ行ってくれるの。え、なんか時間で料金変わってたから多分行ってくれるとこまでも。マジで東京までお願いしますって言ったら、うん、東京あー4日かかりますけど大丈夫ですか。じゃあそっから北海道まで、うん、あーじゃあ6日から8日かかるんですけど。休むやん、うん、ちゃんと。じゃあおいらたちの大阪での旅は、はい、起きてお好み焼き食って、うん、お笑い劇場グランド花月見て、はい、そこから人力車で観光しながら大阪城に行き、大阪城の場所で思い出にライブの思い出に浸りながら橋で写真撮ったりしてゆっくり帰る。で人力車で帰る。でもなんだかんだ割と良くね、うん、全然いいよね、うん、なんかなんか良さそう。なんか変に背伸びしなくていいわ。これ人力車のおかげで疲れない。そうね、うん、です。クロノワールがなんかやるというわけでね、はい、まあ今の、うん、もういいんだけど、うん、まあ、最初に出た USJ、 今のデイ2として USJ 編、あ、逆にデイ1を、うん、まあ帰る前に大阪城見たいもんね。そうそうそう。で泊まるからなんと10時ぐらいまで行けます。わーお、ここにありますよ、うん、USJ の。じゃあ USJ をどう行くか、はい、まず方向性から話し合ってこよう。方向性何言ってんの。アトラクションすげー行くか、うん、ゆっくりアトラクションの中で飯食ったり。ゆっくりじゃない、どっちがいいんだろうね。じゃあゆっくりで行くか。じゃあ、え、じゃあまずさ、うん、お互いが絶対に行きたい場所ちょっと待ってください。絶対行きたい場所、うん、せーのでよ、決まったら、うん、せーの、ハリーポッターザウィンザーバンドゥド。一緒だ。いやそうよ、杖欲しいですよ、ね、オリバンダーの店あるらしい、あの杖屋さん、うん、ほらほらほら、オリバンダーの店。ほんとだ。ハニアン。じゃあちょっとまずは、はい、最初に行く、最初行って最後も行こう。そうね、一回行くか。一回行こう。まずここで思い存分、思う存分ハリー、うん、ドレミファソラシドレミファソラシド。ホグズミード村とか。マジさ、思いっきり堪能したいわ、うん、ねえ。バタービールありますよ。9と4分の3番線出た。え、ちょっと待って、ここ行こう。ホグワーツミートパイ、ゾンコのいたずら専門店出た。いいですね。え、どれ切る、どれ切る。待った、ちょっと待った。何ですか何ですか。制服ね、これ魔法用品店で、うん、入学する前に買わなきゃいけないからね。そうだね、揃えないといけない、うん、うわ何着る、どうする。スリザリン合わせもありよ。いやでもね、ぶっちゃけスリザリン合わせでいい気する。え、でもレイブンクローもいい。あー、いや俺ハッフルパフでもいいよ。マジ平和だよ。いいよ。僕らどうする。いや俺スキャマンダーのおかげで、あーまあ確かに、そうスキャマンダーあれだよね、あの、うん、ファンタスティックザビーストの、ザビースト、そう、うん、ファンタスティックザファンタスティックビーストね、ザダイゴブザビースト。いやでもあり、なんかハッフルパフ勢力に加勢してあげたくない。あー逆にね、でもそれだったらレイブンクローもだよ。勝手なイメージだけど、でもグリフィンドール、ハッフルパフって優秀な魔法使い結構輩出しなかった、スキャマンダー。いやだからね、悪い魔法使いが一人もいないやつ。あでもスリザリンにしとく。いや俺スリザリン多いの嫌なんだよな。まあまあまあ、その言わんとせんことわかるよ、うん、それで言うとホグワーツスリザリンはめっちゃ多いじゃん。ホグワーツってあのなんだっけ、グリフィンドール、ね、グリフィンドールとするレイブンクローとかも象徴はすごいさ良さそうだけど。まあでもね、頭いいよ。頭いいね、なんか進学クラスって感じだよな。スリザリンにしとくか。スリザリンがまあ一番、はい、じゃあスリザリン買います。でオリバンダーの店行こう先に。来た、これなんか自分のところの杖だなんだっていうの。確か杖選んでくれたはず。え、合う杖を。オリバンダーまでは行こう絶対。そのオリバンダー、うん、魔法用品店は100行く。100行こう。でこっから俺らもこの多分この格好で回るか。僕さ、うん、ちょっと話それるんだけど、うん、赤坂にハリーポッターのお店あったの知ってる。行きたい。あれ LINE で予約していくんだけど、うん、僕そこで買ったよ。で買ったパーカーは、うん、クッションとパーカー買ったんだけど、うん、クッションはスネイプ先生がこうやってやってる、うん、パーカーはボルデモートの顔がいい。なんでそのキャラものなのから売ってるよ多分ここ。いやまた別じゃない、別なんか多分。
でも杖とかはやっぱ手に入るのかな、そういう。あ、でもフィルチの没収品店とかあるよ。へえ。ダメだ、ここで俺らめっちゃ楽しめちゃう。これあれだよ。いやそうよ、カエル出てくる、カエル出てくる当たりのやつだ。やば、ここで4時間経ったね、多分もう。ここで帰る、ここで俺らこれ全部回って。そうだよ、キティちゃんとか言っとく。キあーいや、なしじゃない。でもさ、僕ら結構ハリーポッター の世界観を楽しんだじゃん、うん、だからさ、うん、アトラクションに行きたいわ。確かにね。で言うと、任天堂ワールドは行っときたくない。行きたいね、うん、行きたい。やっぱ新しい施設だし、うん、ってなるとマストだよね。マス。じゃあ任天堂ワールド次。おい、マリオカートとかあるぞ。俺らめっちゃ強くない？これマリオカート、クッパの挑戦状、舐めてんのかって。バカがニスクするぞって。アトラクションニスクするの嫌じゃね、すぐ終わる。すげえ怖いよ。キノコも使いたくないんだけど。あちこちにいっぱいゲームあるらしい。ミニゲームみたいなのが各地に隠されてるのかな。うん、行っときたいね。ここ行ってポッター、うんうん、マリオ、ウォーターワールドさ、アトラクションおもろそうじゃね。びしょ濡れアトラクションね。てか絶叫乗るかどうかは、うん、実際議題。乗らない。マジか。乗りたい派？全然乗りたくない。だろうね。あー乗らない。そんな乗りたい派なんかさ、うん、なんかこんなんじゃなくて、うん、なんかこういうのだったらいい。あーね、こう、結構ずっとさ、それでそのジュラシックパークとかさ、そういうスパイダーマンとかさ、はいはいはい、ああいうなんか怖いじゃなくて、なんだろうな、ちょっと世界観に入り込むような、はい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 、ワニが現れたぞみたいな。まあね、絶叫系も世界観はあるんだけど、ちょっとね、ちょっと絶叫立っちゃってる、うん。まあ俺たちはやっぱ世界観を楽しみたいな。そうなんだね、もう別に絶叫が無理とか子供じゃないの、うん。キャーキャー言って楽しむな、子供じゃないの。もうそういう感じじゃないからね。信号音ツアーいいね。あ、こういうの見たい派？うん、うん、じゃあねえの。時間がまあ1時間とかの、ご飯食べながら見れるやつがいいや。これ見れるのかな。多分ね、これくらい基本見れる。まあ確かに同時になんか見たいよね、うん、それで言うとこの辺はショーだもんね。そうそうそう、これなんか見たことあるかも。海賊がさ、うん、めっちゃ船で、ドゥンドゥドゥンドゥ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 、それ違うな。デレデンデンデン、え、これをかぶろ。いや、子供がどうこう言ってたけど、これをかぶろ。一番楽しんでるじゃん。じゃあ赤あげる、青ちょうだい。クッキーモンスターだから、うん、これエルモ、エルモやって。エルモ好きとかないな。まあいいけど、色でいった、色で。まあ別にいい。あ、まあ確かに赤青か。そう、じゃあ俺たちは、うん、ハリーポッター、マリ マリオで、アトラクション、まあ途中グッズ、グッズ、飯どうする。ショー、あ、で、あとショーか。ショーご飯ね。ショー行って、この何、オフィシャルホテル行こう、最後。え、泊まり、そっか、1日目だからね。うん。なんか、いっちゃん高いやつ行こう。バカだね。いっちゃん高いやつ。バカだよ。ハリーポッターがあるな、ハリーポッター。ないです。じゃあ、一番高いやつ行こう。なんだ、高いやつ。高いやつ、いいやつ、いいやつ。ユニバ内のホテルとか高そうじゃね。ここ良くない？見た目。まあ、なんだかんだ一番普通のホテル。なんだかんだこの普通の。いや、俺せっかくならこっちがいい。あー、セサミ。あ、だからセサミエルモだもんね。いや、エルモじゃないよ。エルモだもんね。違うよ、お前が赤だからって言って。クッキーモンスターね。はい、というわけで USJ ハリーポッター行って、マリオ行って、ショー見ながらご飯食べて、もうないホテルで、キティちゃん行ってホテルとも帰る。全部じゃん、全部回ります。はい、だからホテルはもう中にある一番近い、もうギリギリまで行けるホテルでしょ。で、次の日大阪城見て帰る。うん、って帰る。え、いいじゃん、良さそう。ということで、やってみてどうでした？やる前はさ、うん、いや、そんな、うん、そんなだよみたいな感じだったけど、もう意外と。いや、でもね、実際ハリポタエリア行きたい。え、じゃあ行こう、もう分かった、行こう。行くの？終わってから行こうよ。もうマジ、オリバンダーの店リセマラしたいもん、庭とこ出るまで。つえ、覚えてるよ、うん、もうそろそろそのオリバンダーも。いや、俺毎回あの買えるから服4個買ったね。あれ、あれスリザリンだったよな、この前のって。俺4回リセマラして。組み分け帽子ないの？ありそうじゃね。置いてあるかもね。うん、それで買うのもありだね。組
組み分け帽子は買えねえんじゃないか。あ、その制服、あ、組み分けられたね、うん、僕たちがおすすめした理想の休日を真似した人いたら、真似した人とか真似するよって人いたら、コメ欄や SNS で教えてください。チャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた来週。